最近気づいたんですけど、左側の足回りホイールかタイヤか20キロか30キロで走ってるとちょっと異音がしてるんですよ。シャリシャリシャンシャンみたいな。物が左右にあるところの方がだいたい20キロか30キロですね。窓全開でシュッシュッと音拾えてるかな。狭いところでよく聞こえるんですよ。カメラ音を拾ってくれないんだよな。ベアリングが